どうも、こんにちは。生まれ育ちの日本だけど、アメリカ人だけど、100% アメリカ人じゃない。なぜかというと、そんなに海外に住んだことないけど、日本の学校にも行ったことないような、よくわかんないようなリリーです。どうも、こんにちは。ずっとこの動画作りたくて、もう2、3年経っちゃったんだけど、今年はこう30になっちゃうので、違うポジティブに行こうぜ !30 になっちゃうとか、そういうの言い方ダメ。年を取るって何も悪くないし。で、とりあえず30歳になるので、今年は変化の起こす年にしたいと思って、YouTube を始めようかなと思って、この勇気を出してやってます。で、一番悩んだのが、顔出すのもちょっと恥ずかしいのは恥ずかしいんだけど、どういう人と、どういう風にどういう自分を表した方がいいのかそれ日本語になってわかんないもう。どういう風に見られるべきなのかをずっと悩んで、動画作ってないのね。話す内容はいくらでもあるわ。でも、実は見た目は外人なんだけどこっち育ちだから、中身は日本人の部分ももちろんあるし、そうじゃないアメリカ人でもない部分もあるし、もうごちゃごちゃしてんのね。で、外に行く時に常に今やってんのが、無意識になっちゃったんだけど、その日本人と接した時に、その日本人のニーズ、日本人がどういうふうに私がどういうのを求めてるかを常に把握してるのね、頭の中で。この人は外人らしい外人と話したいから話しかけたのか、もう例えば写真を撮ってたら何を撮ってるのか興味を持ってくれて接してるのか、もう常に考えてるのね。でもこれって動画って相手が見えない、誰が見るかのも分かんないから、どういう自分にどういう自分でこういう動画を作っているのかが分かんない。いつも言ってるのは、私はもうルービックスキューブでもういろんな面があるのね。自分でも正直自分のこと全く分かりません。Welcome to my life で、そういうのもあってなかなか作れなかったの。しかも服もちゃんとした方がいいのかとか、髪の毛ちゃんとした方、まさにもう見てこれ大丈夫ですか？イエーイ。一応じゃないよ。一応自給自足目指してて、野菜とか自分たちで作ってるし、家族とかで。で、動物も飼ってるから、こういう格好です。おしゃれとかも、昔は、学生時代はちょっとやったりとかしたけど、正直ノーメイク、ノーチェンジで言ってます。別にいいじゃん。人生一度だからさ、自分の生まれた顔で生きていこうぜ。って感じ。でもあなた外人だからこの可愛いね、二人になってるし、鼻が綺麗だから、別に普通にニキビいっぱい出てるし。ただ、このね、見えないところとかだからね。完璧じゃないし、もう、とりあえず自分らしく行こうぜ。この動画文字。これさ、あげたらどうなんのかなとりあえず、動画を始めたくて、怖くて、どうしようって悩んだ上、もうその日の自分で行こうかなって感じ。今日はこんな感じ。明日はもしかしてもっとテンション高い、もっと低いかもしれない。わかりません。で、何のためのチャンネルわかんない。もしかして英語教えます。知らない。でも、今まで1月1日から始めたのね。で、作曲とかずっとしてて、1日1曲パソコンでキーボードをパソコンにつなげていろいろ作ってたんだけど、次のことしたくてこの動画を撮ってます。これは外人らしい自分かな。本物の自分も入って、何なのね、人って何なんだろう、自分は何なんだろう、本当に自分は誰なんだろうっていうのは常に考えてるようなタイプです。そう、もう昼になるんで、今12時になるから、もうお腹空いたので、もう動画はここら辺で切ります。これ本当に上がったらごめんなさい。これを上げられるのかな。一回彼氏に見せてから
OK が出たらあげようかな。Sorry, I'm so sorry. これ見てるあなた、本当に多分、もうなんか丁寧じゃない日本語で、こうなんかごちゃごちゃ、もうあっちこっち、こうね、喋っちゃってる。人を見てなんか疲れさせちゃうかもしれないけど、すいませんでした。こんな感じです。とりあえず毎日何かをこのチャンネルで投稿するのを自分にこう約束したから、そんな感じ。ちょっとこう新しい自分に Hello, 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 goodbye